いっすっすー、霊夢部長インスタを。おいっすっすー。今回は前歴代ラスボスの能力を解説していきますよ。ラスボスにもなると、とんでもない能力を持ってそうだから気になるぜ。強いだけではなくて能力の設定も非常に濃いので注目です。それではまずはじめに紹介するのは、東方高魔教のラスボスであるレミリア・スカーレットの能力をご紹介しましょう。吸血鬼のレミリア・スカーレットの能力は運命を操る程度の能力。あんまりレミリアが能力を使っているイメージないからどんな能力なのかわからないぜ。その通りで、実は20年経っても未だに謎が多い能力。現在の世界観での初作品である高魔教から登場するレミリアですが、この能力が明確に使われたことはまだないため、どのような能力かはいまいち不明。ただ公式書籍愚問式によると怪我をして倒れていたものを高魔館の誰かが助けたことがあったらしいですが、この場合はのたれ死ぬはずの運命を、別の運命に変えられた可能性もあるとされています。変えられた運命次第では、人妖になってしまうこともあるようですね。レミリアに仕える高魔館のメイド長であるイザヨイ昨夜はこのレミリアの運命を操る程度の能力を受けてレミリアに仕えるものとなっているという説があります。昨夜が元吸血鬼ハンターだった説だよな。このように、運命などという実体のない不確定要素を任されたためか、この能力を自力で行使できない可能性が高いと思われていましたが、この能力の影響を受けると珍しいものに出会うことが高くなるらしく、それを使ってかなりレアな妖怪であるチパカブラの捕獲に成功しています。なるほど、そこに繋がってるのか。これは予想の範囲ではあるけどね。なので自分にも有効な能力かもしれません。そうなると、ほぼもしもボックスみたいなものでチートですよ。ただそれ相応の制約と制約はあるでしょうが。いやそれハンターやないか。現在進行中の公式漫画、東方地霊記伝ではレミリアも活躍しそうな雰囲気なのでもしかするとここで能力の披露もあるかもなので注目です。続いて紹介するのは東方ヨーヨー無6面ボスである西洋寺ゆゆ子の能力です。あれゆゆ子の能力ってどんなんだったっけ？あなたの刃物を都合よくはくれる能力かしら。亡霊であるゆゆ子の能力は死を操る程度の能力。こちらは文字通り抵抗なく生物を殺す能力です。注意、なんというルナティックな能力。ただし能力は即死させるのか死に誘うものなのかわからないのです。しかしエイヤ賞にて不老不死の模倣を何を思ったのかこの能力を使ったので、ドラクエのザラキのように即死の方だと思われます。血の繋がったおばあちゃんになんてことしてんだ。またゆゆ子が模倣に死の能力を使ったのに死ななかったことに衝撃を受けていたことからほとんどの種族を殺めることが可能と思われる。チートレベルの凶悪能力だぜ。またこの能力の真の恐ろしさは、先ほど紹介した能力によって殺された者の幽霊はゆゆ子の支配下に置かれ、成仏することができないとのこと。成仏できないっていうのがやばいな。ちなみにゆゆ子を怒らせると魂魄用無の刀で輪廻転生を断たれ、また幽霊を管理するゆゆ子によって地獄落ちにされるという非常に恐ろしいコンボがありますので、彼女を怒らせるのは危険。絶対に下手に刺激したらダメじゃん。もしもあの世に行ったら食品系のお土産を持っていきましょう。それは成功率 100% の方法だわ。そしてゆゆ子は生前にも能力を持っていました。ゆゆ子は生前と仕事で能力が違うのよね。この能力を語る上でまずはゆゆ子の過去を知らないといけない。最初に桜の木の下で死んだ歌人の娘西洋寺ゆゆ子はもともと資料を操る程度の能力を持っていたが、妖怪桜の影響で死を操る程度の能力を持ってしまい、桜の木と同じく人を死に誘うだけの存在となってしまう。それで自分自らがトリガーとなってその妖怪桜と能力を同時に封印したんだよな。泣ける話だぜ。ちなみに今は死を操ることができるようになり、いつでもどこでも、なせることができるようになっていますよ。続いて紹介するのは東方水無双のラスボスである伊吹スイカの能力を見ていきましょう。鬼の能力はめちゃくちゃ強いイメージがあるな。本当にその通りで化け物じみた能力を持っています。スイカの能力は物体の密度を操ることができる能力。強そうだけどこの能力は一体どんな能力なの？水無双では自身の密度を下げて霧状になっていたほか、人々の意識を集めることで毎日宴会を起こすということも。つまり、人間関係の親密度も操れるってことか。催眠術的なこともできるのかよ。非常にエッですね。ちょっと何言っているのかわからないです。さらに能力を応用して体を巨大化させたり、小さな分身を大量に作り出したりすることもできますよ。初登場の東方水無双ではかなり小柄でしたが、東方獣王園では霊夢と同じぐらいの身長はあるように見え、結構たくましい姿で登場。なのでもしかすると、スイカは小さいイメージで見ていたけど実はデフォルトの身長は東方獣王園のような高めの身長なのかもですね。身長も変えれるからどれが本当の姿かわからないということだな。さらに、攻撃を圧縮して威力を上げたり、
ブラックホールのようなもので相手を引き寄せたり、相手の力を吸い上げたり、どこからともなく岩や元気を集めてきて投げつけたりといった応用法も使っていて、思った以上に多芸な能力なんですよ。うまく使えば山も破壊できるらしい。いや次元がドラゴンボール、大概のものを引き寄せることができるし、応用力が効く強力な能力だな。思った以上に多芸で深い能力だったぜ。続いて紹介するのは東方栄野将の6面ボスである矢心栄林と蓬莱山かぐやの能力です。月の民の能力は難しいのよね。まず矢心栄林の能力は薬を作る程度の能力。この能力は他人の能力から薬を作ることができる能力です。なので蓬莱の薬はかぐやの能力から作ったものなんですよ。自分の教え子の名前を付けるあたりだいぶ栄林先生はヤンデレなのがわかります。いや別にそういうわけではないですよ。続いて蓬莱山かぐやの能力を見ていきましょう。蓬莱山かぐやの能力は永遠と手榴を操る程度の能力です。名前から難しい能力なんだが、公式的に拾ったことがあり、漫画地霊記伝ではかぐや本人曰く、ミステリアスな能力と言っているぜ。やっぱり月の民は難しい能力を持っている傾向にあるね。まず永遠とは寿命や変化をもたらす汚れを受け付けず変化を拒むようにする魔法であると言います。かけられると、一切の歴史の進行は止まり、生き物は成長を止め、食べ物はいつまでも腐らず、割れ物を落としても割れることはない。かなり難しい能力ではあるんだが、簡単に言うと時間を永遠かと思えるほどの超スローにすることができるってことだな。そしてもう一つの手榴という能力。手榴とは永遠とは反対にものすごく短い時間のこと。人間が感知できないほどの一瞬で彼女はその一瞬の集合体だけを使って行動することができるとのことです。ただし、どこまで集めても認識できない一瞬であることには変わりないため、手榴の中にいるかぐやを感知することはできないのです。手榴の方はイメージがつきにくいな。これのわかりやすい例えが、仮面ライダーカブトの定時間ではあるが常人では目視できないほどの超高速移動のクロックアップみたいな感じです。これを利用すると異なった歴史を複数持つことができるのだ。つまり手榴を操るかぐやは、他人と同じ時間と他人と違う時間を同時に過ごすことができる。能力が実質2つあるし2つともチート以上にチートじゃないか。ちなみに、栄野将でかぐやは栄林のように上から来る感じではなくて、この手榴の能力を使って瞬間移動のように登場していますよ。また東方部門式でも人間には強力すぎる能力と言われている。なので能力があまりにも強すぎるためか、かぐやのスペルカードのほとんどは道具を使ったもので、能力を使ったものは少ない。意味の難しさも一級品だが能力の凄さも一級品だな。あまりにも便利能力なので欲しいですよ。手榴でバレずに少女たちをもみしだきまくりますよ。はい最低。ということで東方海江塚のラスボスである四季英気山ザナブの能力を見ていきましょう。幻想郷の閻魔様の能力はめちゃくちゃおっかなそうだ。四季様の能力は白黒はっきりつける程度の能力。絶対的な善悪の基準を己の中に持ち、何者にも影響されずに判断を下ろすことのできる能力だそうですね。この能力とそのものの過去の行いが全て映し出されるという上張りの鏡で罪人を罰しますよ。正直言うことはこれぐらいですが、八雲ゆかりが英気を苦手とするのは、単に彼女が説教臭いことだけではなく、カオス的なものを好むゆかりは白黒はっきりつけられるのを嫌うという説もありますよ。四季様らしい能力だよな。ちなみに四季様の癖としてあなたはほにゃららすぎると言われたら説教の合図なのでもし出会ってしまった場合はうまく回避してください。続いて紹介する能力は風神66面ボスである八坂かな子様の剣を想像する程度の能力です。剣とは八家における天のこと。なるほど、諏訪湖の地を意味する根を想像する程度の能力とは対になってるってことね。能力についての情報が少ないですが、少なくとも風を操るのは造作ない。東方強力異文では水没した核融合炉のとんでもない量の水をすぐに戻せると発言するなど神としては間違いなく強大な能力であることがわかりますね。また風の神でもあり、竜巻を起こしたりとめちゃくちゃな強さを発揮していました。つまり空に関係すること全般できちゃう能力だからえげつないね。さすがは風神66面ボスで、強力異文でも活躍しただけありますよ。ちなみに強力異文登場後の人気投票は79位です。いやこの順位どうなってんだよ。この能力は諏訪湖と共同で地形を変化させたり中に穴を開けることもでき、変化させるのは諏訪湖の仕事のようです。この二人が力を合わせれば、妙蓮寺のような立派なお寺も一晩で作れることもできる。さすがの神業だなそれ。初見ではわからない能力ですが、神らしいとんでもない規模の能力だったのです。ちなみに風神6ヘアは雲を表しているようですよ。もしそうなら74位でも仕方がない。続いて紹介するのは火七井天使の能力を見ていきます。能力は大地を操る程度の能力。地震、地盤沈下、土砂崩れなど、有効範囲は狭いが自在に操ることができる。物質を集めることで、範囲を幻想郷全域に拡大し、破滅的な地震を起こせるという非常に危険な能力。また要石を扱うことができ、これにより強力な地震を沈めたり起こしたりすることができますよ。一応元地上の人間が持てるような能力じゃないでしょ。善人になると、能力も覚醒するのかもですね。また諏訪湖の
能力と似ていますが、諏訪湖の能力は地形の形を変化させたりする能力なのでまた別ですよ。非常に広い幻想郷も大地震を起こせる天使ですが、ある場所だけは揺らせないところがあった。それは自分の胸。次に地雷電6面ボスである霊宇治打つ穂です。威力ならば敵なし並みにヤバい能力。お空の能力は核融合を操る程度の能力。まず霊宇治打つ穂についてなんですが、彼女はもともとはただの地獄カラスだったのでおそらく無個性。それ別作品での言い方です。しかしありがたいことにかな子様が太陽の神と言われるヤタガラスの神霊を与えたことで覚醒し、核融合を操る程度の能力を獲得。そんな太陽神の力も借りたスペルカードが、核熱、ニュークリアフュージョン。このニュークリアフュージョンは直訳で核融合を意味します。超熱い火の玉のようで、他の弾幕なら少しぐらいかすっても平気なようですが、この火の玉は少し触れただけでも命の危険を感じるとマリサが言っていますね。まさに極限の炎ということだな。しかしそんなお空の火の玉については、もはや熱いってレベルじゃないんですよ。気になりすぎてヤバいんだが。霊宇治打つ穂の能力は核融合を操る程度の能力とある通り、スペルカードニュークリアフュージョンや地獄の人工太陽は、巨大な太陽らしき弾幕を発生させ、主人公を攻撃してくるというインパクト抜群すぎるスペルカードとなっていますよ。またお空だけに与えられたコーションというエフェクトがめちゃくちゃかっこいいんだよな。これがもし本当に太陽に匹敵する熱や放射線を出す核融合炉を生み出しているとするならば、お空も含めた主人公たちは果たして無事なのか？太陽の表面を高級と言い、これはスペルカードに出てくる太陽の被弾領域に相当します。この表面は、太陽と同じだと仮定するとなんと約6000度。入ると骨まで蒸発するドロドロの溶鉱炉でさえ1500度しかないのにその4倍の高温となっているのです。それ外れたら間違いなくピチューンだな。また動画を見てみると太陽に高級、被弾領域より外側に赤く揺らめく部分があるのが確認できますよね。この領域はコロナと呼ばれ、皆既日食の際に太陽の周囲で光って見える部分、コロナも太陽の一部なんですが、なんとこのコロナ、温度が1万から200万度もあるんですよ。マリサしか吸っても平気って言ってましたよ。もちろん人工太陽なので、通常の太陽ほどでないにしても東方地霊起電の最新刊では街一つ崩壊させていました。ちなみにこれが日常茶飯事らしいです。続いて紹介するのは東方精錬戦の6面ボスである聖白蓮です。大魔法使いらしくとんでもない魔法を使いそうだな。そう、白蓮は大昔の僧侶で人間を辞めた大魔法使い。もちろん彼女の能力は魔法を使う程度の能力。だったら、やっぱりマリサやパチュリーみたいな長距離の強力な魔法攻撃？しかしまさかの攻撃方法はガンガンエコーゼのインファイター。そうよ、大魔法使いという肩書きを持ってまさかの物理アタッカーかーい。ちなみに寸 C 枠物理系にしたのは仏教かららしい。魔法を使う程度の能力といっても身体能力を上げる魔法を得意としています。仏法を極めたことにより得た魔法であり、呪文を唱えることで発動、天狗に匹敵する速さにだけではなく、剣は鉄拳になり五感を研ぎ澄ますこともできたり、マリサのマスパに使うハッケロの中でも兵器という防御面も優れていますよ。またある時はヒロアカのデクのデトロイトスマッシュのようにピンポイントでパワーアップすることができるということも可能。しかし野球曰く魔に魅了された力でおそらく成仏ができないとのこと。おいおいそんな恐ろしいデメリットがあるのかよ。しかし魔法で身体能力を上げることができるのか。ドラクエでいうところの、バイキルトとかピオリム、プロテスあたりだね。いや一つ別作品の入ってたよ。ちなみに元人間だけあり能力を使わない時の身体能力は普通の人間と変わらないようです。また巻物と併用することでさらに使い勝手を良くしています。ああ、白蓮の周りにある虹色の巻物のことか。白蓮がよく持っている虹色の巻物、正式名称は魔人教官と呼ぶのです。彼女が崩壊に封印されている間、暇つぶしに制作したのがこの魔人教官ですよ。巻物をかざせば呪文を唱えたことになる無詠唱機能、通称オート度胸モード搭載とめちゃくちゃ便利アイテムですね。呪文を唱える必要がないなんて、全速持ちのパチュリーからしたら喉から手が出るほど欲しいものじゃん。そんな白蓮は各原作 STG や弾幕格闘アクション等から近接戦では、肉体強化系魔法を駆使し、近接特化タイプのキャラであり、またダッシュがワークとなっていますよ。早すぎてほぼワークってヤバすぎでしょ。接近戦に特化していて、一度貼り付けると長時間相手を固められる強さを持ってますね。ちなみに射撃戦は得意ではありませんよ。と言っても弾幕ごっこでは殺しにかかってるし弾幕も全然得意なんだけどね。ビームサーベルを発生させる特攻書、雷を落とす術、そして先ほど紹介した魔法の発動に必要な詠唱を省略する魔人教官といった道具も豊富。最近では作中最強クラスで無敗の同盟長東鉄を蹴散らしたことがあるフランドールを圧倒し、誰も手が出せなかった最強キャラの水地を捕獲したりとリアルガチで歴代最強キャラですよ。やはり魔法の聖地魔界で1000年もいただけあるぜ。そう思うと、魔界の創造主はもっととんでもないお方なのがわかりますね。続いて紹介するのは東方神霊廟の6面ボスである豊里耳の巫女の能力を見ていきましょう。巫女の能力は住人の話を同時に聞くことができる程度の能力で超便利能力なんだよな。
が、非常に苦痛な能力のためいつもプロテクターをつけているぐらいハードな能力だった。プロテクターなんてつけてたっけ？巫女は妙蓮寺の墓場の地下にある霊廟から復活した仙人であり、元ネタ、というより本人で聖徳太子ということで、そこから能力が来ている。完全に聖徳太子固有能力。10人あたりの話を同時に聞き、理解できる能力でありまた相手の10の欲を同時に理解することで、相手の本質、過去、未来を知ることができる。ワンピースで言うと、見聞色の覇気を極めすぎた状態にあるってことね。ただしそれはその人が本来持つ10個の欲が全て聞こえている時だけ可能であり、欲がなかったり欲が欠けていたりすると余地が歪んでしまうという欠点があります。シンプルで素朴な能力だが、これは天性のものであり、実際には他にも超人的な能力があるらしく生まれ持っての超人とされている。確かに同時に複数の話を理解することってむちゃくちゃむずいよ。インタビューしたヒエダー Q は忘れない能力を待っているが、それは時系列順にしか記憶できない。同時に2人に喋られると、どちらかだけしか覚えられないことが多い。しかもそれも覚えるだけで、理解して返答するとなるととても人間技とは思えないとアキューは言っていますね。毒舌のアキューがそこまで言うなら相当な能力なんだな。ほらやっぱりめちゃくちゃ便利能力じゃないの。特にプロテクターなんてする必要なくないか？しかしとても聞こえすぎるということは、同時に嫌なことも聞こえてきやすい。そういえばそうか。やはりそれだけ聴力に優れているとなると、人の妬みや嫌味なんかが聞こえてくるものです。そのため巫女は常にヘッドホン型の耳栓をしているのだった。あれって聴力調節器とかじゃなくて、耳栓だったんだ。めちゃくちゃ悲しい事実。このように聞こえすぎてしまうというのは実は便利だけど、同時に辛い能力でもあるのですよ。彼女の能力は悟りの心を読む能力に近いね。ただ異なる部分があり、後者が記憶や今の考えを読むのに対し、前者は当人の資質と未来を読み取ることが可能だそうだ。似たような能力なために巫女は悟りに同情するセリフがありますよ。まさか巫女様にそんな設定があったなんて驚きだぜ。ただ聞こえやすいのを活かしてある場所で大活躍しているようだ。その場所とは女風呂。いや本人が欲まみれやないか。次に旗の心の能力をご紹介しましょう。旗の心の能力って何だったっけ？心の能力は案外知られていないと思いますね。心の能力は感情を操る程度の能力。自ら感情を司るものと称するだけあって他者の感情を自在に操れる。技にもその能力が使われており、領域度愛楽ポゼッションというスペルカードでは相手に気、というの3つの感情を与えることができます。しかし感情の面を一つでも失うと制御ができず、暴走してしまう。暴走すると他者にまで失った面の影響が出てしまい、それが人間の里の住人たちが希望を失うという異変、東方神起楼のストーリーにもなっていました。なるほど、感情を操る能力か。嫌なことがあってもすぐに立ち直れそうな便利能力だな。まあでも本人は能力なしでもテンション高めですけどね。続いて紹介するのは東方鬼神城の6面ボスである宿儺神妙丸です。あれ？マジで神妙丸の能力って何だったっけ？これは意外と答えられない人は多いと思いますよ。神妙丸の能力は内での小槌を扱う程度の能力です。なるほど、神妙丸は内での小槌で自分や物をでかくすることができるんだよね。同は一寸法師と同じく、その手に持つ秘宝内での小槌の力によって自身の弾幕を巨大化させて攻撃したり、対戦相手を当たり判定ごと大きくさせるといったスペルカードを扱いますよ。その他にはキャラの能力をコピーされたアビリティカードでは敵弾をお金に換えることが可能なので本家もお金を作り出すことが可能でしょう。弾幕をお金に換えれるってめちゃくちゃ便利じゃん。おとぎ話の内での小槌とは、振ると願い事が叶い、富や宝が出てくると伝わる縁起物ですからね。ちなみに内での小槌は大黒天様のもので、エイカちゃんの同僚が持っていたものですね。そういえば繋がってるのか。それにしても便利な能力ですよ。私も内での小槌で肘輪並みにバインバインにしてもらって人生勝ち組になりたいわ。さようでございますか。続いて宇佐美すみれ子の能力を紹介しましょう。私たちの同じ外の世界出身の子だよな。私たちと同じ人間ならそもそも能力なんてないんじゃないの？しかし非常に強力な能力を持っています。彼女の能力は超能力を操る程度の能力。ゲーム中で確認できるのは念動力、超自然発火能力、瞬間移動、スプーン曲げなど多彩な能力を使えます。彼女の攻撃技は超能力主体ではあるものの、一方で、3D プリンターで作った銃やスマホのアプリを利用するなど現代っ子ならではの攻撃も得意としますよ。その能力の力の強さは本物でなんと幻想郷の強者を返り討ちにできるほどの実力派の藤原の猛攻と互角レベル。妖怪退治専門家と同じレベルってヤバすぎでしょ。逆にそれだけ力があると私らの世界では力を発揮できないので幻想郷で思う存分力を使ってみたいと思ったのでしょう。続いて紹介するのは東方漢樹伝の6面ボスである純子です。純子の能力は簡単そうで激ムズなのよね。前回の初見でわかるわけがない能力でも言ったようにかなり難しい能力ですよ。
この純化する程度の能力は東方海屈指の謎能力ですね。単純なようで意味を聞かれたら答えられないよ。クラウピースの設定から見るとなんとなくバフの効果もあるっぽいけど、東方ステーションにてズンさんが純化する能力について紹介された時があり、作者によれば、純子の純化の能力は東方降臨道で語られていて、化石に名前を付けないのと同じこととのこと。はいはいはい、降臨道で化石の回があったよな。霊夢が化石に名前を付けようとするんだよね。しかし名前を付けるとそれはただの化石になってしまう。名前を付けない、純粋なものこそ神の産物とされているのです。つまり名前もない純粋なものにすることができるということか。そしてこの能力は他者に力を与えることもできる。漢樹伝テキストによればクランピース以外にも、妖精たちにも力を与えていたらしくポンポン力を与えることも可能なようです。だから漢樹伝の妖精ってあんなにも硬かったのね。で、どのようにして力を与えていたのかというと、生命力の塊を純粋なものにして力を与えていたとのこと。ドラゴンボールの最長老様がやった力の解放みたいな感じかな。イメージ的にはそんな感じでしょう。汚れを純化することで月の民にも浄化不能な生命力の化身としたり、死の要素を純化させることで死そのものを変えて即死させたりできます。ほぼゆり子様のザラキやん。ただしおそらくその日のうちという条件はありますよ。今まで能力について知らなかったがめちゃくちゃ恐ろしい能力を持った一妻だったんだな。今度はどうか純粋な愛をしてもらえることを望みますよ。続いて東方憑依花のラスボスである頼神姉妹の能力を見ていきますよ。貧乏神様の能力はいろんな意味でヤバそうだな。まず妹の頼神ジョーンの能力は財産を消費させる程度の能力。取り付いた対象に散財をさせることができるというリアルで嫌な能力ですね。最近アマゾンで散財しちゃったのはそういうことか。本人の説明によれば、取り憑かれた対象は心の中に散財をするようにそそのかすジョーンの声が聞こえてくるようになり、対象はそれを聞くと正常な判断力を失ってその対象自身の意思で見境なく買い物をしてしまうようになるというもの。さらにこの効果は取り付いた対象だけでなく周囲の人物にも広がっていき、やがてはその場にいる全員が散財するようになるのです。マネーハザードですやん。姉と違いこの能力はジョーン自身の意思でコントロールできる描写があり、スミレコ相手にはお小遣いを空にする程度で止めているほか、妙蓮寺では自主的に封印しています。一応コントロールできるのね。でもあまりにも近寄りがたい能力だぜ。次に姉のシオンの能力は自分も含めて封印にする程度の能力。自分も含めるのね。取り付いた相手に不運をもたらし、強制的に貧乏にする。大怪我や死のような派手な不運ではないが、勝負ごとに勝てない、財産を失う、他人と出会う機会が極端に少なくなる、といった小粒の不運が無数に降り注ぐらしい。注意、嫌な能力だな。この際に喪失した金銭は借金として、運気は不運としてシオンの中に溜め込まれ、これが何らかの理由で暴発すると関わるもの全てを貧乏にするスーパー貧乏神となります。それ派暴スーパー戦闘民族も負けますね。続いて紹介するのは東方天空将の6面ボスであるマラオキナの能力について見ていきましょう。マラオキナの能力はあらゆるものの背中に扉を作る程度の能力。なんじゃそれ、今までで一番弱そうだ。まず沖縄東方天空将の6面ボスとエクストラボスで、幻想郷の賢者の一人。そんな超絶な肩書きを持つ沖縄の能力のあらゆるものの背中に扉を作る程度の能力はとんでもなく有能な能力。作中でこの能力を活かして幻想郷中の全ての妖精の背中の扉を開いた。妖精が各地で活性化することによって自然が狂い、士気もめちゃくちゃになったのです。沖縄がなぜそんなことをしたのかは、表向きは神であることをアピールするため、そして裏の目的は幻想郷がきちんと機能しているのかを確認するためだったんだよね。そんなことをする理由は沖縄もまた幻想郷の賢者の一人だから、にしてもなんで背中の扉なの？これはただの出入り口ではなく、後ろ戸の国に関係があるから、ちなみに一般的な後ろ戸の意味は仏道の背後の入り口のこと、東方では別次元として考えればいいと思いますよ。他同時と共に潜み、幻想郷の裏で文字通り暗躍している。思った5倍ぐらい神々しい能力なんだな。そう、東方強力異文の沖縄のセリフによればこの能力はどこでもドアとのこと。どこでもドアとは目的地を音声や思念などで入力した上で扉を開くと、その先が目的地になる超便利秘密道具だよな。これはチート能力と言えるね。さらにどこでもドアは作品によっては宇宙の果てまでどこでもドアでたどり着いていたり、創生セットで作った別の宇宙に存在する地球型惑星や、ゲームブックの中の世界、物語トンネルで入り込んだ架空の物語の世界などでも自由に移動することができている。つまり異次元の移動も可能ということで、沖縄の能力にもそれは当てはまっている可能性は高い。確かに強力異文の最後では明らかに幻想郷外の場所にいたしな。案外弱そうな感じしたけど、ヤクモゆかりの能力並みにチートなんだな。ほぼどこでもドアなので便利すぎますよ。続いて紹介するのは東方奇形獣の6面ボスであるハニヤス神経機です。造形師だからそれっぽい能力だよな。そう、彼女の能力は偶像を作り出す能力。つまり動物の森とかでおなじみの埴輪を作る能力ってことでしょう？そんな能力持っていなくとも穴掘りゃいいじゃん。バッカモーン。
これほど便利な能力そうそうないですよ。まずハニアス神経機は東方期計16面ボスで動物霊側からひどい扱いを受けていた最下層奴隷階級の人間霊たちの起死回生をかけた祈りによって召喚され、動物霊から人間霊を守ることになった神。手に持ったのみや彫刻刀からわかると思いますが、職人系のクリエイティブな神。名言もクリエイティブな神らしく、肉のお前を熱して、土と水で美しく作り直してやるというセリフだもんな。いや邪神っぽいセリフだけどね、ケーキは自らを造形神イドラデウスと名乗っていて、偶像を作り出す能力を持ちます。でも全然強そうにも、便利そうにも見えないんだが。確かに名前だけ聞くとただの芸術能力だけじゃないかと思ってしまいますが、結論から言うとこの能力は自立型 AI を作成するのと等しいまさに神にふさわしい能力。AI を作成だと？作中人間霊が押し込められていた霊長園を拠点とし、彼らを保護する行動に出た。そして造形術で敵を倒し、埴輪兵団を築いたのです。これで動物霊は太刀打ちできずにいたんだよな。ケーキが作る埴輪は自我を持たせることができて、多機能で優秀。戦力が必要であれば部下も埴輪で作ってしまうのよね。確かに、そこまで高度な偶像を作れたらめちゃくちゃ便利だ。簡単な家事なんかはこの埴輪兵団にやってもらえることが可能。さらに極めれば上等宮真由美のような人型の偶像も作れることが可能なのです。そうかよくよく考えたら真由美も作られた存在だよな。人形まで作れるようになれば、働かせることもできるし、家事をさせることもできる。アリスの人形の自立版ってことだね。そう思うと、アリスはケーキに会えば夢が叶えられそうですね。人形まで作れれば話し相手や、一緒に旅行なんかもできるし、まさに神にふさわしい本当にやりたい放題のチート能力でしょう。ブルアカのアスナミの偶像を作って旅行したい。いやそこは東方キャラで例えろよ。続いて紹介するのは交流道の6面ボスである天球ちまたの能力を見ていきましょう。面白ポーズを作り出す能力だったっけ？ちまたの能力は所有権を失わせる程度の能力。それがどんなものなのかまだよくわかってませんが、交流道のテキストによると、人間にとって、物を手放すことは難しい。誰かにあげたとしても、その人からの頂き物という情報が残り続ける。ゴミ箱に捨てたとしても、山に不法投棄したとしても、誰が捨てたという情報が残り続ける。所有権を失うことは容易ではないのだ。しかし完全にそれが行える場所がある。人が唯一物を交換できる場所。それが市場だ。市場で売ることによって、完全に所有権を失うことができる。彼女はそれを司る神様だとおまけテキストで書かれているので、そういう能力らしい。はい、全然わかりません。市場で売れば買った人が所有権を得るわけで何をどう操るのかよくわからない。あまりにも哲学すぎる能力ですよ。ただ東方水長歌で登場した時はより詳しく解説されていました。市場を開くとは、所有権を一度神に返し、次の所有権を決める儀式とのこと。ざっくり言うとちまたは所有権のケーブル役ってことになるのか。歴代ラスボスで一番弱い能力。いやすごい能力ですよ。続いて東方強力異文で登場したラスボス東鉄ユーマの能力を紹介しましょう。無敗の同盟長の能力はめちゃくちゃ強いと有名なんだよな。東鉄ユーマの能力は何でも吸収する程度の能力です。公式お墨付きのチート能力。まずこの能力を持つ東鉄ユーマは東方強力異文ラスボスで無敗の同盟長という肩書きを持ちます。その無敗とされるゆえんとは、何でも吸収する程度の能力があるため、彼女の何でも吸収する程度の能力は東方でも有数のチート能力で、どんな攻撃も吸収して自分の力にするという、皆さんご存知カービィ。しかもこの能力は再生能力にも優れ、彼女自身も貪欲の塊そのものであり、欲がある限り再生するため滅することは実質不可能らしく、攻撃すらもその貪欲さゆえに吸収してしまうため、成功法では倒すことすらできず、まさに無敵に等しい能力と言える。強力さえあれば再生も可能ってバカみたいにチートだな。攻撃力防御力ともに最高潮じゃないか。実際作中では白霊霊夢や霧雨マリサは彼女の攻略に打つ手が全くなく、そのまま敗北して地上へ戻されたほどであり無敗は決して課題ではない。なんといってもこの能力の魅力はコピー能力であることでしょう。食べればその性質を活かせることができる。例えば食べれるかわからんがチーターの肉を食べればその脚力をコピーできたり、魚を食べれば泳ぎが上手くなるみたいな感じだな。めちゃくちゃ便利能力じゃないか。ただしこの能力には大きな欠点があり、吸収したものは自身の性格にも影響を与えてしまう。そのため東方強力異文では話の通じにくい凶暴な性格となっていました。そんな欠点があったの？それじゃあユーマにミッフィーちゃん食べさせたら萌え可愛い系になるんだ。あと口バッテンになってもう能力使えなくなります。といったように純粋に歴代でも最強能力を持つキャラです。東鉄という欲深く怖いもの知らずのキャラクターだからこその能力って感じだぜ。ラストに紹介するのは東方獣王園のラスボスである日白残夢の能力を紹介しますよ。元人間の残夢の能力はどんなものか気になるぜ。残夢の能力は虚無を操る程度の能力。なんだその難しい能力。東方外来異変によれば他人が虚無感な時に操るというなかなか詐欺師っぽい能力なようです。へえ、それは知らんかったから勉強になる。ザイムは非常に賢いキャラクターでこの能力というかスキルの活用がうまい。
東方獣応援では幻想郷の賢者沖名とも渡り合える東鉄がいるような畜生界の連中をどうやってうまく異変を起こさないようにしたのか、三つどもえを起こさせるために彼女はある刺客を3人送りました。そしてその3人と能力を使って今の現状のままでもいいということを悟らせていたのです。ここで能力が出てくるのか。虚無を操る程度の能力。虚無とは、何も損せず、虚しいことで空虚、特に、価値のある本質的なものがないこと、決定的なことは言えませんが、この能力によって可吉兆や知恵の地上支配下という野望を無に返し、現状維持のままがいいという考えに元に戻していますね。いや知恵は今作ではめちゃくちゃ積極的だったのは虚無感を与えるためなのね。そういえば東鉄もアホ草と言わせるほど虚無感を与えて終わらせていたよな。この部分が非常に面白い部分であり、驚愕の裏設定が隠されている部分なんですよ。このザンムがやっていることは実はアンダーテールのサンズと全く同じだった。一体どういうこと？アンダーテールというと、東方に影響を強く受けた飛び石が制作したゲームだよな。それにしても意外なワードだぜ。そう、そのアンダーテールの人気キャラクターにして、ラスボスとも言えるサンズとやっていることが同じなのです。サンズは主人公が残虐のままにモンスターたちを狩る G ルートで、戦うことになるんだよね。その G ルートでサンズがやったこと。そう、主人公のやり直し、G ルートクリアをさせないために、サンズは骨の弾幕で阻止していましたよね。確かにザンムのやっていることと、サンズの主人公をやり直しさせているところってある種一緒だ。吉兆や知恵エンディングでは、やる気がなくなったり、戦いたくなったりすることを繰り返しているように思えたと、や知恵自身が言っていることからもサンズを思わさせずに入れませんね。これは能力というか制作者が作った裏要素がすごいって感じだな。ズンシとアンダーテールの生みの親の飛び石はとても仲がいいのでアンダーテールの経緯としてこのような形で伝えたのでしょう。あまりにも裏設定すぎるからちゃんと伝わっているか心配になるけどね。さて、以上が東方歴代ラスボスの能力でした。キャラに沿った魅力的な能力を全部知れて面白かったぜ。また次回は裏ボスの能力も紹介していきたいと思うのでお楽しみに。視聴者さんの好きな6面ボスの能力があればコメントで教えてくれよな。また原作と二次創作で印象が全然違うキャラも紹介しているので見に行ってみてくださいね。それではここまでご視聴ありがとうございました。